私はみんなのキノピーです。あなたはどちら様でしょうか。もうこの画面からお分かりいただけたかと思いますが、2024年3月30日に訪れてから約7ヶ月ぶり、11月3日にまたまた阪急西院駅そばにあります京福電鉄嵐山本線、通称らんでん西駅の踏切へやってまいりました。いやー、改めて聞いてみればたまらないですね。少なくとも昭和の終わり頃にはあっただろう年季の入った伝承。令和になってから新たに設置されたごく一般的な電子音のなる警報機。これらが時代を超えて共演し、交通整理を行っているんです。新しく踏切の警報機と遮断機が設置されることになりますと、かなりの割合で従来の設備は撤去されるのですが、特に沿線住民から騒音などの指摘がないからとの理由で伝承の継続活用を選んでくださった京福電鉄の英断に感謝であります。一方で踏切警報機が設置されてからも従来通り残されたものは伝承だけではありません。踏切信号もまた継続して稼働しています。原則踏切に差し掛かると自動車や自転車を含めた車はその直前で一旦停止が道路交通法で義務付けられています。しかし唯一の例外として踏切に交通信号機が併設されてあり、その信号が青を点灯している間は踏切での一旦停止を無視していいのです。
らんでん西駅の踏切がかかる道路は何しよう京都の大繁華街へ直結する四条通りです。そこで踏切だからと一旦停止を義務付けてしまうと慢性的な大渋滞は避けられません。ですので電車が来ない間は一旦停止せずスムーズに通過できるよう踏切信号も警報機設置後引き続き使われているんです。しかし悲しいかな、大方のドライバーは踏切信号の意味を忘れているのか、青信号でも警報機と遮断機の存在に反射的に一旦停止をしてしまうようです。ですが、それもそのはずとでも申しましょうか。実は踏切信号はそのすぐ大宮方に設置されている押しボタン式信号機と関係があるようで、踏切が閉まらない時でも押しボタン信号が赤に変わるタイミングが来ると赤に変わってしまうのです。そのため踏切信号が押しボタン信号の予告信号に見えてしまい、止まらなくていい状況だと気づいていないのかもしれません。皮肉にも押しボタン信号のある場所は阪急山陰駅の出入り口に直結する横断歩道なので、頻繁にボタンが押されているようです。